早速質問なんですけど、自分のいいところって何個知ってますか？私は人のいいところを伝えるのが大好きなんですね。直接会っていれば目の前で言えるんですけど、動画越しではお会いすることもできないし、お伝えすることもできないので、今回は自分でできるいいところの見つけ方をお伝えしたいと思います。一般人の知っているぐらいの内容なので、目新しい情報はないと思うんですけど、ゆるいラジオ感覚で楽しんでいただけたら幸いです。ちょっと待って、なんやねんこの絵と思われた方もいると思うんですけど、映える映像がないので今回はこの絵で失礼します。この映像は日光の光と人工で作られたものから温度を拝借する34歳の図です。今回はこの映像でラジオを楽しんでいただけたら幸いです。まず、自分以外の人のいいところってめちゃくちゃたくさん見えないですか？例えば SNS でみんながキラキラして見えたり、すごい人に見えるって、それってすごい素敵なことなんですよね。人のいいところをもう無意識に認めてるってことなんですよ。で、それって多くの人が教わったわけでもないのに勝手にできていて、っていうことは自分もそう見られているってことなんですよね。自分も誰かから見ればキラキラして見えたり、すごいな、いいなって思われてるってことなんですよね。でもいざ自分のこととなると、いやこんなの当たり前にできるから、他にもいるからって思いませんか？でも他にもいるからすごくないわけでもないし、他にいないからすごいってわけでもなくて、その物事ができる人たちの中の一人であるってことがすごいんですよね。同じことをできる人がたくさんいるとか少ないとか関係なくて、その中の一人であるってことが周りから見たらすごいんですよ。その自分が別に普通のことだよ、当たり前にできるよって思ってることを磨いていけばいいだけなんですよね。あと、今あなたが思い浮かぶ周りのキラキラしている人、すごいなって思う人って、多分他の人の体と入れ替わってもすごい人として活躍しちゃうんですよ。だからすごいところってみんなにあって、それぞれもうたくさん持っていて、それを磨いてるかどうかの話だけなんですよね。だから今の自分が他の人になったとして、別の人が入れ替わってる自分を見たとしても、その自分を見て、うわすごいなって思うと思うんですよ。すごい意味わかんない話になっちゃってるんですけどだから結局自分を輝かせる人って、どの人に入れ替わったとしても結局その人のもともと持ってるものを輝かせられちゃうんですよ。どんな特徴でも、この私はこれが無意識にできるんだから、それを目立たせればいいのかとか、じゃあ今キラキラしている人が例えばその人以外の A さんとか B さんとか C さんとか、どれに入れ替わってもキラキラしちゃうと思うんですよね。全部をオリジナルでキラキラさせることができると思うんですよ、そういう人って。 A さんは
ぼーっとしてても料理ができるんだなと思ったら、じゃあ料理を磨いていこうって輝けちゃうんですよ。 B さんになった時は B さんは料理はできないけど食べるのが好きなんだ。じゃあいろんなところに行っていろんなものを食べて、どこに美味しいものがあるよ、そういう味を求めてるんだったらあそこに行くときっといいよって教えられる立場になるとか、 C さんの体に入れ替わったとしても、C さんはすごくズボラなんだなと思ったら、ズボラなキャラクターを生かしてみんなを楽しませたり共感してもらうことで、他の人にも私もこのままでいいんだって人生を楽しくさせたり安心させたり、そうやって一見自分では当たり前だと思ってることとかコンプレックスだと思ってることすら輝かせることができちゃうんですよね。だからみんな自分がもうすでに持っているものに気づいて、そこを本当にすごいところだって気づくだけでみんなキラキラしちゃうんですよね、きっと。じゃあどうやったらそのすごいところに気づけるかっていうところなんですけど、本当にコツコツだと思うんですけど、とにかく周りから言われたちょっとした言葉を、ちょっとした褒め言葉をもう全部信じてみるんです。自分のできることって当たり前すぎてもう評価できないんですよ。気づけないし。だから褒め言葉って結構な確率でお世辞に聞こえて、ぼーっとしてるとほぼスルーしちゃうんですよ。だけどそこでスルーしてる自分に気づいて、少しずつでいいからそういう言葉を受け取っていくんですよ。へえ、私ってそんなすごいところがあるんだって。もう周りからの褒め言葉は全部答え合わせだと思って受け取るんですよ。もうスポンジになったつもりで全部吸収してしまえば、人って癖になるの早いんで、スポンジになります、多分あっという間に。それを癖にしてしまうと、もう自分のいいところにしか目がいかなくなります、多分わかんないけど。で、なかなか褒められることがないっていう場合は、気づいてないって場合も多いんですけど、分かりやすく褒められることがないときは、それってただ単に周りが言いづらいだけなんだと思うんですね。言われやすい人になるっていうのは結構簡単で、自分が周りの人のいいところを、本当に思ういいところだけを思った瞬間に発するんですよ。言うんです。最初はめちゃくちゃ言いづらいと思うんですけど、もうこれも癖になったら何の恥ずかしげもなく言えますから。私初めてのバイトが飲食店だったんですけど、いらっしゃいませって大きな声で言うの恥ずかしかったんですよ、最初。でも数ヶ月も経ったら、お客として行ったお店で店員さんの声につられていらっしゃいませって言っちゃうぐらい癖になってたんですよね、自分にとって。だから人間は癖になったらすごい力を発揮するんですよ。で、その人のいいところって本気であればあるほど言いづらいじゃないですか。恥ずかしいし照れくさいし。だからそんぐらい相手に言いづらいぐらいガチのいいところを言えるようになったらなおよしです。最初はすごいですねとか、そういうことがスムーズにできて本当に尊敬しますとか、そういう自分の意見としての言い方が恥ずかしければ、なんでそんなに周りのことを考えて動けるんですかとか、質問形にすると多分言いやすいと思うんですよ。どうやったらそういう風に早くできるんですかとか、結構言いやすくないですか。質問してる
体だからそんなに照れくさくもないし、でも褒めてるじゃないですか。できてることを認めてるじゃないですか。そういう毎日を繰り返してみるとわかると思うんですけど、臭いぐらい本気で褒め言葉を言ってくる相手にはだんだん周りも恥ずかしげもなく褒めてくるんですよ。しかも本気で思ってる自分のいいところを言ってきてくれるようになるんですよ。もうこの循環に入ったら平和しかないですよね、その空間って。お笑い芸人のオードリーさんのネタで、お互いを褒め合った後に笑い合うやつあるじゃないですか。本当ああいうイメージで、なんか周りにお花が飛んでるっていうか、こわもてな方とかでも一緒です。それはこわもてっていうか、あんまり笑ったりしなそうな方とかでもだいたい人見知りで笑わないとか、そういう場合が多いから、意外にこちらが平然と一方的にいいところを見つけ合戦みたいのしてると、多分こちらのいいところも見つけてくれるようになると思います。無意識にその合戦に参加しちゃうっていうか。話は長くなってしまったんですけど、そうやって一人一人が自分を卑下せず、本当の魅力に、自分の魅力に気づいたら、すごく素敵な世界になると思うんですよね。大きな意味の世界じゃなくて、自分の身の回りだけでもいいんですよ。絶対素敵な世界になると思うんですよ。伝染していくと思うし。こんなことを言っている私自身はそんなに自分の魅力には気づけてはいないんですけど、でもやっぱ私は周りの人のいいところが見えるので伝えたいんですよね。みんなも周りの人のいいところ多分すごく見えてると思うんですよ。だからたまには少し自分のいいところも見るようにして、みんなそれぞれが本当は持つべき自信、当たり前のレベルで持っていていいような本当の意味での自信をそれぞれが持つようになったら、めちゃくちゃ素敵な世界が待ってると思います。なんか戦争とか大きな戦争だけじゃなくても、小さな身の回りの争いとかもやっぱ根っこの方をたどっていくと、それぞれ自信がないとこから来てると思うんですよね。本当に深くまで掘り下げたら。だから私は自信を持っていけるようにいろいろ勉強したいし、周りの人にも本当に無理をせずとももともと持っているいいところを伝えていきたいんですね。動画越しでどれくらい伝わるかわからないんですけど、これを聞いてくださっている方にももともと持っている良いところにもっともっと気づいてほしいという思いがあります。こんな私に何ができるかはわからないんですけど、今思いつくことはこの気持ちを配信することだったので、ちょっと撮ってみました。この動画が誰かの何かのお役に立てれば幸いです。最後までご視聴いただきありがとうございました。